ギボ先生2。ギボ先生ご覧の皆さん、はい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 、京塚駅来ました。この辺から僕もあまり利用したことないから楽しみ。今日も駅名のレポします。京塚、石峰京塚、前田浦沢前田ね。これまでも紹介してきましたね。沖縄のミュージカルというかクラシカルなミュージカル組踊りの風景、ここね玉城町君の、お墓がね、ある、スポットなので、こういうやつをちなんでやってると思います。実は今回のそうそう駅メロもね、楽しみにしておいてください。これにちなんだ曲が流れますんで、こうご期待。しかも今回の駅ちょっと大きくてね、なんか素敵だね、色味も。はい、二度吉祥寺組踊りぜひ見てみてください。楽しいよ。中退、私も地下中退もしたことありますね。この組踊りの中で、使われる曲が今回流れております。そして今回の、ギボレール企画では初めての、民謡ではなく、この曲は古典音楽ですね。古典曲、宮廷音楽で用いられている曲が駅メロとして流れているそうです。さあ何でしょう、楽しみだ、行ってみよう。はい、京塚ね、この辺はね、まだまだこの開発途中でね、これからって感じですね。でも本当に今栄えてですね、アパートとか建物もたくさん建ってますね。静かですし、で駅ができたことでアクセスも良くなるのでね、沖縄にマンション買いたいとか家買いたいとかセカンドハウスみたいな、県外の皆さんも、もちろん地元の方もね、おすすめのスポットですね。この京塚駅です。来ましたね、京塚駅は、ギボレール、駅メロタイムレポート企画で初めて沖縄の古典音楽クラシック登場、気づきました。これはもう知ってる人は気づくけど、気づかない人がほとんどだと思います。アヤハベル節という、古典音楽が流れておりました。玉城町君の、ゆかりのある場所なので、壁画、ガラスの、ガラスアートもそうでしたけども、その場所で、使われていますね。いや、これね、ちゃんと考えてるね。この曲、チョイスした人、素晴らしいと思います。そしてこの曲、演奏動画出してます。久しぶりに古典歌ったんで、ちょっと練習しました。動画を見てください。京塚駅は、アヤハベル節でした。さあ、次は、浦添前田駅に行きたいと思います。また来週、楽しみにしておいてください。チャオ、ギボちゃんでした。ギボ先生でした。元気でね。